ルセラフィムの B サイド曲のための最新の振り付けが未成年メンバーであるウンチェに適切であるかどうかでネットユーザーの間で意見が分かれています。先日ルセラフィムはタイトル曲 Easy を含むニューアルバムをリリースしたばかりです。ルセラフィムはショーケースでタイトル曲のパフォーマンスとともにスマートと呼ばれる曲を含む B サイド曲でネットユーザーを沸かせました。この曲はこれまでの曲とは明らかに雰囲気が異なっており、振り付けもファンが見たことのないものでした。しかしウンチェがまだ17歳の未成年であることを考えると、振り付けの一部の動きが不適切だとしてネット上では激しい論争が巻き起こっています。この曲のパフォーマンス動画が投稿されると、ネットユーザーはその振り付けに驚きを隠せませんでした。美しくパワフルな振り付けではあるものの、ウンチェの若さに対してふさわしいものではないという意見が多かったのです。ウンチェは他のメンバーのように激しい動きをしていないことを指摘する声もありましたが、最終的には若いアイドルにはふさわしくない振り付けという結論に達したようです。ウンチェに何度も腰を振って体をくねらせる振り付けをさせた後、彼女を前面に出してゆっくりと立ち上がりながらこの動きをさせている。皆さんはこれを見てどこが性的なの？なんて本気で言ってるんですか？しかしこのツイートに対して必要以上に振り付けを性的なものとして扱っている、17歳がこういった動きをしても何の問題もないと反論する人もいました。ウンチェが腰を動かすたびにあなたたちが騒ぐのは振り付け師の責任ですか？挑発的な服装をしているわけでもないし、多くの文化では彼女たちがしている動きを性的なものだとはみなしません。ウンチェがルセラフィムで担っている役割についてはこれまで疑問視されることはありませんでした。ウンチェはアイドルの才能が極めて高いためです。しかしグループのコンセプトのためにウンチェの成熟度が早まったのではないかと心配しているネットユーザーもいます。